エブリィの車検の動画です。車検。今回エブリィをセカンドシートを撤去していろいろつけてます。はい。で車中泊仕様に DIY しました。車中泊 DIY と車検、前提として車検証の内容に変更がある場合は構造変更の検査を受ける必要があります。はい。全部外して車検を受けるっていう場合は別ですけど、俺らの場合は車検のたびに全部内装外すとかはやりたくないので、構造変更を受けてその後はそのまま継続検査で通すようにしたいです。DIY をする上で重要なのは車の構造要件を確認しながら改造を進める。エブリィの場合は軽の貨物車、それを維持したままやることを考えてました。はい。で、今回の場合はセカンドシート外してるので乗車定員の変更っていう要件で構造変更をします。で車検の受け方っていうのはだいたい3パターンあると思ってて、ディーラー、整備工場、ユーザー車検。今回のエブリィはユーザー車検をやります。はい。自分でやる。手間はかかるけど安いと。整備とかは事前に整備工場で受けてます。消耗品の交換とかね。車検に行く時はこの状態で行きました。床板ね固定してないっていうのがあったんで一応外しときました。ただ上にこう乗っけてるだけなんだよね。多分ね乗ったままでも通るかもしれないけど。であと後ろのテーブルは外しました。はい。貨物車の要件として軽の場合は縦60センチ横80センチ以上の開口部が必要。テーブルついてても開口部として全体が認められる可能性もあるけど念のため外してます。はい。であと外装ね、キャリアを外しました。軽自動車で高さ2メートル超えると軽の範疇超えちゃうっていうのがあって、それだけはまずいんでキャリアを外します。であとスペアタイヤ、構造変更の検査ってもう全部の長さ、寸法、あと重さも全部測るんで、スペアタイヤとか外せって言われるんでもう事前に外してます。ちょい上げね、ちょっとこれリフトアップしてあるんですよ。構造変更が不要な範囲のちょい上げで前のオーナーがやってたんだけど、今回構造変更初めてするんでこのちょい上げも含めて測られますと。タイヤはなんかマットタイヤ履いたりスタッドレス履いたりしてたじゃん。純正タイヤホイールに戻してます。はい。であとねラダーね、最初にこれ車検行った時はラダーはこのまま行きました。ラダーをつけたまま行った。ラダーをつけたまま行きました。でユーザー車検の流れを簡単に言うと、自動車税を払っていればそのまま行けます。法定点検も事前に必要です。整備工場とかで事前にやってってやりましたよって。定期点検記録簿を出す。やらない場合でも後でやりますって言っとけば大丈夫です。なんだよ。後でハガキが来る。初めての場合は検査例の下見がした方がいい。検査予約は1ヶ月前ぐらいにやっといた方が確実に取れる。直前だとすぐ埋まっちゃったりする。で予約して当日検査の直前にテスター屋に行って工軸とかを調整してもらいます。これやった方がいい。やらなくてもいける可能性あるけど、荷物をちょっと下ろしたり積んだりするとバランスが変わってライトの方向がずれるんで、本検査は湘南の場合だけど敷地の中にいろんな組織の建物があって、それぞれで手数料払ったり重量税払ったりっていうのがあるんで、その通りにやります。具体的には過去の動画見てください。今回エブリィの車検行きます。どうぞ。エンジンかけたままでいいんで、ヘッドライトロビーでつけてください。はいはい、ビンで。はい、はい、じゃあ2000円ですね。はい、どうも。サイドスリップもやってくれたんだ、同時に。車検を受ける前の車検証です。乗車定員と重さとあと高さがちょっと変わると思います。検査官によって指摘も変わるらしいんで、やってみないとどうなるかは分かんないけど通ってほしいな。エブリィの後部座席を外してベッドのフレームだけ工具で固定した状態で、サブバッテリーと FF ヒーターを積んだ状態で構造変更するつもりです。おはようございます。書類全部お預かりします。ライトからいきますね。はい。スライドドア開けてもいいですか？そして乗車定員変更で分かりました。はい。ダメだった。なんかもしかしたらここで外せるかもしれないし、ここでやっちゃってもいいです。まあそうですね。今日雨降ってるんで落ちます。
しになっちゃうんで。わかりました。はい。ラダー外さないとダメだった。 K の長さってそんなシビアなんだ。なんとリフトアップしてることで直前直差の確認が引っかかる可能性があるらしい。直前直差、視覚をなくす必要、今すぐどうできるってことじゃないんで、これ確実に出直しってことになる。一旦変えるか。車検ダメだった。直前直差とあとラダー外せだって落ちたというか、レーンに入る前に検査員の人にこれ多分無理だよって言われて引き返してきました。で指摘2個あるんだけど、その1個目、ラダーを外す必要あり。ダメだったか。キャリア外してたじゃん。俺高さばっか気にしちゃってて、長さ気にしてなかった。軽自動車って長さ340センチまでなの。それ超えると軽じゃなくなっちゃう。はいはい。グリの長さ、車体だけで339センチあるから1センチでも伸びたらアウトなんだよ。ラダーをつけたままだともう軽じゃなくなっちゃうから外せって言われました。で2個目がこれこそ盲点だったのが、直前直差っていう検査が最近厳格化されて、前と左運転席の反対側に見にくいじゃん、足元。見づらい。そこに小さい子供が入って知らぬ間に引いちゃうっていう事故が結構起きてたらしくて、怖いね。それで厳格化されてるんだよ。純正の車だったらほぼほぼ大丈夫なんだけど、リフトアップしてると見にくくなると、っていうか見えない。ちょっと視点が変わるからね。直前直差の視覚をなくさないと落ちますよって言われたから対応が必要ですと。でどんな対応かというと、ミラーとかカメラを余分につけてその視覚をなくす必要がある。はい。でこれについては一回帰って対応することにします。構造変更は計測するからラダーも外さないと軽自動車じゃなくなっちゃうんだってグルちゃん。であとは直前直差ね。今まで構造変更とかしてなかったから多分通ってたのかもしれないけど、リフトアップしてる車は左と正面の真下が見づらくなってるんで、ちっちゃい子供が目の前にいた時にも気づけるようにそういう法律できてるらしい。だってグルちゃん。だから今から頑張ってラダー外したりしてもう一回行くわ。車検って難しいねグルちゃん。ミラーを買った。98センチぐらいで試した。これをここに置いてつけてみて、とりあえず左からは見えるようになった。ただこれだと前側にある時に見れないはずなんで、ちょっと移動させてみます。ここに置いた時全く見えなくなったね。ここでこれを見えたぞ。次じゃ真ん中あたりに置いて余裕で見えるね。これいいんじゃない？次はじゃあこの辺ギリ見える、あのポチが。その日のうちの出直しなので1回目の検査票をそのまま使います。午前中来て出直してきたんですよ。そうです。はい。ライトからやりますね。はい。じゃあまずライト関係から見ます。はい。直前と来たの確認取りますね。はい。じゃあバイタごともらいますね。これも開始します。閉めちゃうんでライトつけていただいていいですか？はい。オッケーしてください。ハンドルを左いっぱい切ってハンドルを左
左右に大きく振ってください。ハンドルを右いっぱい切ってください。ハンドルを左右に大きく振ってください。ハンドルをまっすぐに戻してください。そしたらですね、外観の写真撮りますので、本当にあそこ青色の板の上立ってお待ちください。OK です。そしたら今度重量測るんで車乗ってないの。バッテリー以外で重いものって積んでありました？ないです。ないです。はい。そっからも写真撮りますので、はい、そのままトラック開けられるぐらいのスペース空けて止めてください。はい。撮っちゃいますね。はい。いや、間に合ってくれてよかったです。本当に。じゃあ、寸法を見ちゃうんで、このまま少々お待ちください。はい。ありがとうございます。閉めていただいて大丈夫です。あーいけた。よかった。多分軽くなってると思うんだよな。前が20キロ重くなって後ろが30キロ重くなってトータルで50キロ体重が増えた。車両総重量が軽くなったと思ったんだけど予想と全然違った。バッテリー以外のイレクターパイプの棚とか意外と重かったのかもしれない。グルちゃん車検通った。グルちゃんのおかげで車検通った。グル今回の構造変更検査はこの状態で受けました。床板は外した状態でフレームは、車体に2箇所で固定してある。バッテリーも FF ヒーターもついてる状態で、もし何かあった時のための工具とかは積みっぱなしで、イレクターパイプの棚もつけっぱなし。このバッテリーとか積んだままいけるかがちょっと心配だったけど、これは特に問題なく。検査員の人と話したニュアンスだと、頻繁に積み下ろしするようなものだとどかしてから構造変更を受けてくださいって感じなんだけど、今後ずっとここに置いておくようなものだったら、例えば棚とかもそうだと思うんだけど、貨物室の中に置いた状態で車検を受けても OK というような感じでした。重さが50キロ増えたんですけど、最大積載量は350キロのまま変わらず、このシールも張り替えずにこのまま使います。ルーフキャリアを外すのがもう意外と大変で、このボート用のこれが意外と重くって、ここの辺にちょっと傷を入れちゃったんだよね。当たっちゃって、それが心残りです。頑張ってコンパウンドで擦りまくってだいぶ目立たなくはなったけど、こっち側も塗料塗って隠してるけどそこそこ傷が入ってしまいました。無事終わりました。おめでとうございます。車検通りました。内装のところばっかり気にしてたから、ラダーとこの直前直鎖ね、はいはい、これで落とされるのはちょっと想定外だったけど、なんとかその日に対応して通りました。直前直鎖の検査、なんか車の前に幼児の大きさを模したバルーンを置いて見えるって確認していくんだけど、その的が結構大きくって思ってる。ミラー2個つけてたのよ。車内のここと左のミラーの下ね。車内につけてたやつあれなくても通ったわ。なんだよ。直接見えた。ああ、本当。左側の四角は追加したミラーが必要だった。車検かかった費用で。はい。重量税が6600円。これ2年ね。2年でこれ安いよ。検査手数料は2300円。これ普通ぐらいでトータルで28,440円。なるほどね。で一応前回のキャラバンのキャンピング登録の時と比べてみると、こんな感じです。重量税が全然違う。自賠責はトントンだね。ちょっと安いぐらい。重量税が段違いだね。税金が安いんでやっぱ軽って車検の費用だけで言うと半分ぐらいかな、キャラバンに比べたらね。それはね、車の大きさが違いからね。確かにこれ大きさは全然、ね、で最後に一応年間の維持費も載せておきます。やっぱね、税金が段違いなんだよ。いやーすごいね。自賠責1ナンバーのキャラバンめっちゃ高いね。自動車税、8ナンバーの自動車税が高い。そう自動車税が軽バンね、1年で5000円だから安いな。すごいね。いや重量税も1年だと3300円。任意保険はね、前のやつは入れてたけど等級とか内容によってすげえ変わるから、これは比較しない方がいいと思ったんでなし。あとはね、高速代が軽は安い。通車よりさらに2割引き、で税金と自賠責だけで17,175円。キャラバンの時に比べたら3分の1ぐらいの、税金だけで言うともう超万歳です。こんな感じ。そしたらご視聴ありがとうございました。
りがとうございました。